どうも、内山美恵です。あの黒いチーズケーキってどんな味がするか皆さん想像つきます？私チーズが好きでチーズ専門店に行ってきたんですよ。そしたら海外から取り寄せて年に4回ぐらいしか入ってこないって言われる結構レアなタイミングで入荷したばかりの黒いチーズケーキを発見したので、どんなものか今から食べていきたいと思います。早速ね、その実物がここにあるんですけど、これです。トルトフロマージェベイクドチーズケーキって書いてあるんだけど、まあ確かにベイクドだよね。前に黒いチーズケーキって言って、まあ、ブラックチョコとか乗ったふわふわのチーズケーキって見たことがあったんだけど、これ本当にベイクされまくった、なんならちょっとボイルじゃねっていうぐらいめっちゃ焦げてるフロマージュのベイクすぎるチーズケーキになってます。まあ裏面も焦げてるかこんな感じなんだけど、表がなんて言ってももう焦げてんじゃねっていう感じなんだけど、早速器に乗せていきましょう。あそんなにね、あ焦げたっていう匂いはしないです。スイスを思い浮かべるようなちょっと器に持っていきます。じゃーん、これね、焦げてるけれども侮るなかれ、フランスのボルトーっていう地域の伝統焼き菓子みたいですよ。一面真っ黒、切るのもったいないぐらいに焦げてるよね。切ってみるよ。ね、中どうなんだろう。怖っ。真ん中から行くよね。行くよ。え？ちょっとね、柔らかいんです。そんなバリバリって感じじゃなかった。サクサクしてる。嘘。あ、ズブズブ言ってる、ズブズブ言ってる。ボコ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 みたいな。切れたかな。内側ふわーってしてるかも。チーズケーキっていうよりはあれかもしれない。ベイクドチーズケーキって感じかもしれない。どんな切れた。まな板の上で切るべきだった、完全に。あーポロポロしてしまって。できた。衝撃の見た目からの中身が整いました。それでは見ていただきましょう。オープン。意外でしょ。これ元々の由来が、外はもう真っ黒に焦げちゃって失敗だと思ったんだけど、開けてみたら中はしっとりふんわりで超驚いたっていうところから、これがね超有名な料理になったっぽいんだよね。じゃあ早速食べてみます。ほい。わー、丸っこくてコロコロしてて、あなんかすごい、こんなこういう福島のお土産あったよね。こういう、なんだっけ、上品にフォークで行きたかったんだけど手で行っちゃおう。じゃあ味がどんな感じかいただきます。見た目とのギャップがすごい。これペロッと食べれちゃうわ。いや確かにね、確かに焦げなんですよ。それよりもガチチーズのうまさが半端なく引き立ちすぎて、え、これ私もう一回買うかもしんない。え、買いだめするかもしんない。チーズ好きにはたまらんです。これね、なんかね、すごいの、噛んだ時に中のしっとりさのスポンジケーキがシュワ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 ーっていう食感、風味がふわーっ
ってすごいさっぱりしてるんですよ。もちろんベイクドチーズケーキだから甘さはあるんだけど、しゃっきりさっぱりした甘みで、最後に焦げ、焦げっていうのかな、焦げだよね。この焦げがなんでだろう、美味しいんだよね。ちょっとな、中のしっとりしてるところだけ食べてみたら、スポンジチーズケーキに近いのかな。美味しい。皮いただきますよ。パン、甘くないパイ生地って感じ。問題はここの黒いところ。ちょっと黒いとこだけ食べてみるね。うわ、めっちゃ本当に焦げてる、バリバリしてる。もう音からしても本当に焦げって感じ、焦げバリバリ。あ、なんかね、焦げてるもの食べてる感じじゃないんだよね。しょっぱみのあって香ばしくって、チーズ味の焼き焦げせんべいみたいな。美味しい。中のしっとりふわふわが衝撃的すぎるんですよ。美味しいな。この味がね、本当に一流のフランス料理店で食べてるような奥ゆかしい、まあ一流の料理店で食べたことあるかって言ったら謎だけど、イメージですよ。イメージが食べたら出てくるんだろうなみたいな、もう繊細な優しさの、なんだろうこれは、舌を通る癒しみたいな。でも食べ方の正解が何か分かんないよね。もうパンかっていうぐらい手で食べちゃってるんだけどさ。うまいな。チーズ好きにはたまらん、たまらんだよ、たまらん。うまっ。なんで？なんでなの？なんで焦げてて美味しいの？ありがとう。なんかね、お店で売ってた説明をメモしてきたんだけど、フランスのポワトーっていうところが産地みたいで、焦げにもすごい重要な役割があるんだって。黒くなった焦げにより中身をふっくらと柔らかく包んで、とても美味しく仕上がりましたって。今ではすっかりこの製法が人気を呼んで、ポワトーの新鮮なシェーブル、ヤギだね、ヤギ乳のチーズをたっぷり使ったケーキとして、名産として人気を集めています、だそうです。あ、ここに書いてあった、焦げ部分に苦味はございませんが、お好みで召し上がりくださいって書いてあります。あ、じゃあこれ焦げが嫌いな人はこれ取り除いて中身だけ食べる人も中にはいるんだね。あ、なるほど。だからね、焦げの匂い、あ、匂いじゃない、苦味がなかったんだね。ネットで見たらね、ある料理人の人がオーブンに入れたのをすっかり忘れてしまって、本当に焦がしちゃったんですって。タルトを取り出した時にもう真っ黒に焦げてはいたんだけど、もうまん丸くこうふっくらと焼き上がってはいたんだって。だから隣人にタルトあげたんだって。もらった人ももう見た目が黒いのに驚いたんだけど、切ってみたら今みたいに中はしっとりふんわりで美味しそうだったから、食べてみたらそれがすごい美味しかったんだよっていうのが起源だそうです。あ、トゥルトゥーってここの地域で取れる有名なカニのことで、ずんぐりとした甲羅の形に似てるからトゥルトゥーフロマージュになったんだって。え、じゃあタルトフロマージュとトゥルトゥーフロマージェはまた違うのかな。え、難しいな。私ね、フランスはね、スイスに自分が大会で出なきゃいけなかった、大会で出る時に日本からフランスのなんだっけ、シャルルド・ロンシャン空港みたいな、シャルルド・ゴールド空港みたいなところがあって、そこに一旦経由をして、でそのシャルルド・ゴールド空港からスイスに飛行機で行ったんだけど、その時にね、憧れのフランスパンは買いました。フランス行ってフランスパンは買えたんだけど、まあそれはいいんだけど、その時にね、荷物が
ローストバゲージしちゃって、なんかね、普通あの人間と荷物が一緒に人間と荷物が一緒にフランスに行って、でそこで人間と荷物が一緒にスイスに飛ばないと、こう着陸した時に荷物は手元にないわけじゃないですか。だけどそこで荷物の入れ替えをするものが届いてませんって、荷物が一回出てこないよってなっちゃって、え、次の飛行機に乗せれないよってなって、私は一人で、基本ね、団体行動が苦手なんで海外一人で行く子なんですけど、もう英語も何にもわからない、もう頼りはスマホだけっていう感じなんだけど、もうロストバゲージどこですかって言って、荷物が届かないよって必死に説明をしたら、あ、もう届かないよそれはみたいになっちゃって、単身スイスに先に行ったというね。で2日後ぐらいかなに荷物が無事に、そのバックパッカーっていうところに泊まってたんだけど、そこに荷物が届いたんですけど、いや、あの時はね、びっくりしましたね。スノーボードで行ってるからさ、もうそれこそ、その着いた日とその翌日は滑れなかったんですよね、2日間ぐらい。まあでも、まあ疲れてたし、スイスでも結構標高が高いところにいたから、最初はこう標高に慣らすためにそんなにがっつりね、スノーボードはしないから、まあ今考えたら、まあいい経験だなっていうのと、ちょっとね、荷物がロストバゲージしちゃったけど、うわ、なんかそれ聞いたことあるやつやみたいな感じで、ちょっと自分の中で荷物が届かなくて不自由なくせにちょっとテンション上がっちゃったっていうね、うん、その時を楽しめてたと思います。はい、そんな感じでね、もう動画撮ると喋りたくて、もうごめんなさい、もうマシンガントークみたいに喋っちゃうんですけど、また残りも美味しくいただきたいと思います。今回はね、この他にもね、こういう感じでね、まあ、いろんなチーズ食べてるんですけど、今回は羊のチーズとヤギのチーズを買ったので、ちょっと私も挑戦し、これから挑戦してみようと思います。またね、面白いものとかやってほしいことあったら、ぜひぜひコメント欄で教えてくれると嬉しいです。いかがでしたでしょうか。この動画が良かったらグッドボタンと、まだの方チャンネル登録お待ちしております。ツイッター、インスタグラムいますので、内山美恵で検索フォローよろしくお願いします。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。